まあだからおにぎり屋のみんなもね、配信に来てない時間はさ、自分の生活があるわけだから、まあ、そういう時間にね、いろいろ頑張ったりとか大変なことがあったりすると思うからね、そういう頑張ったりする時のエネルギーをこの場所でちょっとでも作っていけたら嬉しいなっていうふうには思ってるかな、いつも。うん。ねえ、みんなのこと大好きだからさ、僕。にゃはは。なんか泣きそう。まあでも泣きたい時は泣いた方がいいよね。泣くのってさ、ちょっと恥ずいなとか思っちゃうもんね。でも素直にね、泣いた方がきっといいんだよね。涙を流すことがさ、ストレス発散につながるとか言うもんね。いいんだよ。泣くのが、泣くのは悪いことじゃない。むしろ泣けて偉い、本当に。ね。そうそう。コスパいいから、多分泣くって。効率中猫から言わせてもらうとですね、涙を流すというのは効率がね、多分最もいい。うん。頭で考えて整理するよりも、感覚で元気になれるっていうのがね、泣くことだと思うからね。元気になるコスパを求めるなら、絶対泣いた方がいいと思う。ねえ、そうだよ。だからね、いいと思うよ。うん。マジで泣いちゃった。偉いぞ。泣けて偉い。泣けて偉いぞ。うん。ねえ。大人になると素直に泣けなくなる感じする。うん、でもわかる。わかるよ、すごく。その気持ちはわかるけど、でもどうなんだろうな。僕は多分みんなに比べたらまだまだ結構ね、子供な感じだから、割と素直に生きてるとこあるかもしんない。うん。ねえ。いやー、本当に。ね。もう。うん。最近、涙腺緩くなって何でも泣けるようになってきた。でもわかるなぁ。あ、メンバーありがとうね。いらっしゃいだよー。僕もさぁ、大人になって、なんだろう。涙もろくなったなとか思うかも。なんかさぁ、僕はさ、人間じゃなくて猫だから、人間のみんなとは年齢の感覚違うけどさ、まあその見た目の感じが16歳だよって言ってるから、公式16歳くらいなんだけど、中身の方は普通の大人だからさ、うん。だから、ね。僕も大人だからさ、その大人のみんなの気持ちは分かりつつっていうとこはあるな。ね、中身とはその魂の性格的な部分やね。そうそう、性格的な、内面的な、面接で聞かれたところの内面的なとこね。そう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 。